どうも料理のお兄さん、リュウシです。今回はですね、僕ね、パスタね、すごい大好きなんですよ。このパスタはこの作り方っていうのが結構確立されてるんですけども、今回ですね、皆さん大好きなナポリタン、このナポリタンをですね、もうめちゃめちゃうまく作れる方法っていうのをやっていきたいと思います。僕ね、結構ナポリタンで結構自分で作ってやってるんですけど、これね、逸話というかですね、僕が昔介護施設で月に2回パーティーというかですね、僕が介護施設のおじいちゃんおばあちゃんに作るっていうイベントをやってたんですけども、その時に一番人気だったのこれなんですよ。一番人気だったパスタがこれ。料理の中で一番うまいって言われてたのがおでんだったんですよ。おでんの次このナポリタンで、そのナポリタン、これです。結構ね、作り方シンプルなんですけども、これの作り方ってやったら絶対美味しいっていうですね、僕自信があるレシピがあるので、これやっていきたいと思います。材料紹介いきたいと思います。まずですね、パスタ 100g、これですね、パスタは太い方が美味しいので、今回使うのは 1.9 ミリぐらいのスパゲティです。太めがおすすめです。まあ細いのでも美味しいんですけども、太めの方がナポリタン感が出ます。あとウインナー、これベーコンでも結構なんですけども、旨味を出すためのソーセージ、ウインナーか、ウインナー、はい、これが3本 560g ぐらいです。あと玉ねぎですね、1/4個、小さいサイズのもので 50g ですね。こちらがマッシュルーム2個で 50g と、あとピーマン、小さめのもの1個、あとケチャップ、これ一番重要です。はい、ケチャップです。このスパゲッティはケチャップの味だけで食べるっていうレシピになります。僕の一番おすすめは出るもんです。はい、これがめちゃめちゃうまいです。これ大さじ4だから 60cc ですね。はい、あとバターが 10g、 こちらの材料でやっていきます。はい、それでは材料のカットからやっていきたいと思います。まずですね、ソーセージ、ウインナー、ソーセージ、どっちでもいいや。これをカットする、カットするときコツなんですけども、これですね、断面を広くこう斜め切りにするのがコツです。なぜかというと、ソーセージってかなりね、旨味を持った食材なんですね。なのでこれを炒めるときにですね、この断面が多い方が旨味が外に出るんですね。断面を広く、取っていただいてカットするように、してください。はい、これでソーセージは、完了ですね。はい、次は玉ねぎになります。玉ねぎはね、普通にね、スライスして、あげてくださいね。こんな感じですね。そんなに薄くしなくても大丈夫です。はい、普通に、具材として、食べられるぐらいに、こんな感じです。今日はね、普通のナポリタンの作り方です。普通なんだけどとびきりうまいやつです。ちょっとね、いつもと趣向が違いますので、ちょっと楽しみにしておいてくださいね。マッシュルームです。マッシュルームはですね、この土の部分を落としてください。ここね、食べれますから。ここの黒い、ね、土の部分だけ、落としてるんですね。カットしていきます。こんな感じですね。スライス、していきます。そうですね、食感がちょっと残った方がいいので、そんなに薄切りにしなくていいです。だいたい5ミリ厚ぐらいで大丈夫ですね。ピーマンですね。はい、ピーマンは僕のやり方だと半分に切りますね。はい、種もすごく美味しいんですけども、今回はもうピーマンの香りと食感を生かしたいので、種を取っちゃいます。普通の料理動画になってるな今日。どうしたんだろう、真面目にやってます今日。こちらをですね、スライス、していってください。はい、こんな感じですね。このような感じで、はい、こちらでですね、材料の切る下ごしらえは完了になります。フライパン、火にかけてください。ここにサラダ油、だいたいね、小さじ2ぐらいですかね。皆さんはね、小さじ2測ってくださいね。僕はズボラだから適当だからあんまりやりません。まあ油なんかもう多くてもうまいんだよっていう感じですね。で、まずですね、炒めるのはですね、ウインナーです。ね、しっかりね、焦げ目をつけて、旨味を出していくのが、コツになります。で、料理お得意な方はこの時点でスパゲティも茹でちゃっても大丈夫なんですけど、慣れてない方はもう後で茹でてください。このナポリタンの素は作り置きできるので、多少フライパンの中で、置いておいても、美味しくいただけますので、こんな感じになりましたら、次玉ねぎです。玉ねぎを入れていきます。これはね、しんなりするぐらいで大丈夫。はい、この段階でですね、取れたてホップを、はい、取り出します。はい、でこれを飲みながらやっていきます。お、うまい。これ初めて飲んだけどうまい。はい、こんな感じで炒まりましたら、次はね、ケチャップです。ケチャップこの段階で入れていきます。このナポリタンの最大の特徴がこのケチャップなんです。これをね、煮詰めていく。ケチャップって結構かなり旨味が入ってるので、ケチャップだけの味で食べるっていうね、このレシピの特徴なんです。このケチャップで煮詰める、この段階ではちょっとね、もうちょっと弱火にしたみたいな感じ。結構ね、跳ねます。マッシュルームも一緒に入れちゃっていただいて構いません。で、一緒にね、煮詰めちゃう。で、マッシュルームに関しては他のキノコでも全然大丈夫なんですけど、
ども、まあ、僕はマッシュルーム、マッシュルームはね、あの旨味成分がすごく、あのグアニル酸っていうね、旨味成分がすっごいね豊富な、キノコになりますので、こちらがですねうまいんですよ。これが全体にねまとわるぐらいまで、炒めてあげるんですよ。これでね、何をしてるかっていうと、この酸味を飛ばすんですね。こんな感じですよ。はい、これで一旦あの具の方は大丈夫、これはね置いといていただいて大丈夫です。はい、はい、そうしましたらですね、麺を茹でていきます。僕はねちっちゃいフライパンでやっちゃいます。でですね、食卓塩は結構入れるんですけども、だいたいですね、まあ、何 cc に何いくつっていうと微妙なので、毎回測ってらんないと思うので、これねちょっとね味見するんですよ。茹で汁を味見してだいたいおすまし程度、あ、だからこれで、スープぐらいの塩分だなっていう、これだけの飲んだ美味しいなっていうぐらいの塩味をつけてください。スパゲッティは、まあこうやって軽くねじって頭をかき押さえてあげて、こうすると、あ、全然茹でられてないじゃねえかって思いますよね。このままじゃもちろん茹でられてないですね。こうやってください。はい、こうやると、全部、収まります。フライパンでも全然茹でられるんですよ。舐めない方あんまいないと思うんですけど、こういうちっちゃいフライパンだけでも全然茹でられるんですよ。少ないお湯で茹でる利点っていうのは、パスタのでんぷんが濃くなるんですよ。これはね、ペペロンチーノとかを作るときに非常に利点になるんですけども、今回はあんま言いません、はい、また別の機会でやります。多分、料理が得意な方にこれこの茹で方を見せると怒られますね。でですね、パスタは今継続的に茹でてます。あと1分ぐらいで茹で上がりますので、具に火をかけてちょっと温めておきます。このバターですね、はい、バター、あと なんで後入れするかというと、ここまで炒めちゃうとバターの香り変わっちゃうからなんですね。この時点でですね、ピーマンも入れちゃいます。ピーマンなんで後入れなのかっていうと、ピーマンの香り と、歯触りを生かしたいです。あ、でもね、熱は入れてくださいね。あんまり火が通ってないピーマンは苦いので、僕苦いピーマンなんてダメなので。はい、じゃパスタが茹で上がりました。こんな感じですね、はい。でね、そんなに湯切りはちゃんとしなくていいです。少しね、水分が入ったぐらいが、ちょうどいいです。どうせ炒めて飛んじゃいますもんね。どうですか皆さん、よく見る喫茶店のオレンジ色のナポリタンになってますか、これ。いや、いいですね、もう香りがね非常に良いんです、これ。はい、完成。まあ、パスタっていうのは基本的によくシェフとかが言うのは和え物っていうんですけど、これは日本式のパスタなので、ナポリタンは日本式のパスタなので、焼いてます。これはわざと焼いて、香ばしさ出してるので、どうですか、もうこの色だけで食欲そそりますね。ではですね、盛り付けていきたいと思います。こんな感じでね、僕はね、ねじるタイプです。パスタがね、冷めにくいのでね、ねじると。僕ね、ナポリタンはあんまりこうドヤ顔したくないんですけど、自分で作るのが世界一うまいと思います。非常にね、僕はこれが大好きで、いつでもこれが食べたいっていうぐらい、このナポリタンにハマってます、はい。あとですね、それ好みなんですけど、僕は粉チーズ、かけるの好きなので、粉チーズを、はい、仕上げのパセリですね。それでは、僕の思うですね、至高のナポリタン完成になります。はい、それではですね、できましたので、食べていきたいと思います。本当大好物なんですよ僕。自分で作ったレシピほとんど二度と作んないですけど、これだけは、これまあまあ他にもありますね、もうこれはね本当に好きなのでたまに作ります。いただきます。これですよ、醍醐味これですよね。このオレンジに染まった麺、はい、これとですね、ソーセージ、巻き込みつつ、ソーセージ巻き込みつつ、いただこうと思います。本当ごめんなさい、これ僕これ以上美味しいナポリタン食べたことないです。本当に外でね食べたりするんですけども、本当にこれ以上美味しいナポリタンに出会ったことないです。本当にうまいです、これ。本当に これ以上美味しいナポリタンちょっと知りたいんですよ、僕ね、本当は。でも自分で作ったこのナポリタンが本当にうまくて、本当にうまいです、これ。
うん、俺ほんとにうまい。多分食べてびっくりすると思うんですよ。あのケチャップだけなんですよ使ってるの。僕いつもね、あのだしとかコンソメとかすげー入れるんですけど、ケチャップってこんなうまみあったんだなっていうくらいびっくりするぐらい味ついてるんですこれ。もうね、このまったり感、バターでね、あのコクをつけてるんですけど、もうそれがまたもう最高にうまくて、で具材もたっぷり入れてるので食べ応えもめちゃめちゃあります。これね、あの昔出したレシピなんで作ってくれる方も そんないなかったんですけども、作っていただいた方はマジでうまいって言ってて、ずっと弁当に入れてるって方もいるぐらい非常に、ね、評価の高いレシピなんです。これね、ほんとこれ作ってほしい。僕あのいつもレンジパスタとかやってるんですけど、これレンジじゃできないんですよ。だからレンジじゃできないからちゃんと茹でたんですよ。あのレンジで美味しいものは美味しいんですけど、これだけはフライパンでやってほしいんですよね。それぐらいうまさ段違いで違います。段違いです。本当にうまいです。これもう本当に何回作っても僕うなるんですよ。これ本当に美味しいんです。本当にカメラ止めてっていうぐらい本当うまいんです。これいつもねうまいうまい言うんですけど、本当ここの底から出てます。僕料理動画 YouTube 上げてさせていただきますけど、本当に3本の指に入るぐらいこれうまいです。うん。外でナポリタン食べるときはあのこの粉チーズをガンガンかけてガチガチにして食べるんですけど、これはねむしろ粉チーズあんまかけたくないです。ちょっと風味をのせるぐらいでいいかなと思ったんで、さっき少しかけたんですけど、これはね、もうこのナポリタン自体がものすごい濃厚なので、まあ、チーズ好きな方は全然かけていただいてもいいんですけども、僕はあのこのままでも全然美味しいかなっていう、はい、あとはですね、濃厚な味付けになってるので、味変としては若干タバスコとかを途中でかけていただいても、すごい美味しいかなと思うんですけど、とにかくうまいとしか言えないんですよ。もうほんとちょっと、ね、若干興奮してるんですけど、久しぶりにこういうちゃんと、作ってやったレシピもやったので、これ本当にうまいので、皆さんね、これもうぜひ僕の作り方もそっくりそのまま真似て一回やってみてほしいんです。本当にうまいので、はい、もううまいとうまいとしか言えないので、ほんとうめえからこれ。あの僕ね、あのじゃがりことか、そういうお菓子でめっちゃやってるので、こいつ本当にうまいもん作れねえんじゃねえかみたいな、感じで言われる時もあるんですけど、これはですねマジでうまいです。はい、ガチです。でも難しくないので、はい、誰でも作れるのにガチでうまいっていう、これ本当にもう最高にうまいレシピなので、ぜひ皆さんやってみてください。今回の料理うまそうだなとか、ちょっと作ってやろうかなとか思っていただいた方はですね、ぜひ、チャンネル登録および高評価を、ぜひねよろしくお願いします。